天気は快晴。ビクトリーズカップ決勝トーナメント準決勝、ミラノ FC 対ブレイズ、ハイライトでどうぞ。ここでクロスを入れてくる。ブレイズ先手を取ります。ここで前半戦が終了。エンドが変わっています。さあ上げる。最後はキーパー。さあコーナーキックです。さあ上げる。難なくゴールインです。そろそろ選手たちも疲れてくる頃です。ここでクロスを入れてくる。ここへ来てこの1点が入ります。結局そのまま試合終了。試合の結果はこの通り、1対2で マンチェスター対ブレイズ、ついに決勝戦を迎えました。ビクトリーズカップ、勝った方が世界で一番強いチームになります。今日の試合、実況はおなじみの八塚博史、解説は水沼貴史さんにお願いしています。水沼さん、今日もよろしくお願いします。よろしくお願いします。この熱戦の模様を衛星生中継でお送りします。大歓声が巻き起こります。それでは本日のスターティングメンバーをご紹介しましょう。メインスタンドから見て左に、赤のユニフォームに身をまといます。マンチェスター。ゴールキーパー、バング。ディフェンダー、リオ・ファーディナン。シルベストル、ブラン。ミッドフィルダー、ロイ・キーン、バット。ジャーンズ、イクス、ベッカム、ベロン、フォワード、ファンニステル・ロイ。システムは3-6-1。特に決まった戦術を採用していません。メインスタンドから見て右に、黄色とオレンジのユニフォームを身にまといます。両チーム記念撮影が行われています。ブレイズラフティー、アップを見たところ、非常に体が切れていました。いい表情していました。さあついに始まりました、ビクトリーズカップ決勝戦です。ファンニステルロイ、さあボールを大きく出す。ボールを回します。大事に持っていきます。ここはドリブルかわした。ベロンダーッときた。ゴール、マンチェスター先手を取ります。1-0。ちょっと難しい角度です。難しい角度ですけどね。どうきますか。さあどうきますかね。やーっと吹かしてしまった。今のプレイです。あと少しのところでした。あーそこは決めてくれないと。ここで長いホイッスル。ブレイズ1点のビハインド。まだまだ1点差ですからね。後半挽回できました。ハーフタイムを終えて選手たちがピッチ上に姿を見せ、後半に臨みます。運命の45分、後半開始のキックオフです。三浦、ここは大きく出します。前に送る。右サイドを使う。なら、さあ入れる。
あーっと決めてきました。ブレイズリードを許しません。ここで同点ゴール、1対1。先ほどのシーンです。水沼さん、いいクロスですよね。キックオフしました。ファンニステルロイ、ロングボール、惚れ惚れしますね。ぐんぐんと持ち込んでいきます。ファンニステルロイ、あー来た、ゴール、ここで決めてきました。2対1。VTR までキックオフしました。三浦、さあボールを大きく出す。スローインです。右に叩きます。壁パス、バット、いいですね。これはキーパーです。ここで試合終了の笛。ご覧いただいた通り2対1。ブレイズ、今回の結果で今大会準優勝。